はい。ということで、橋野党のね、ちょっと動画撮ってて、撮影中に、なぜかね、2回もね、EX 切ってしまいましたね。はい。絶対に、今年のね、覇者 EX の運、これでなくなったわ。はい。まあ、動画流していきましょう。はい。ということでね、僕のね、覇者の党のガチパイ編成を紹介していこうかなと思います。編成は、ヤクモ1。で、テセウス2。で、ソロモンですね。はい。で、テセウス2体入れてる理由は、ワンパンの確率を少しでも上げるためですね。はい。で、ソロモンを入れてる理由は、ボス火力を出すためですね。貫通弱点ロックオン将棋派がしっかりとね、ボス火力となりますので、テセウスのシャイニングピラーが外れた時に、しっかりと火力を出せるように、ソロモンを編成してあげております。で、ヤクモンを編成してる理由は、まあ、全敵落雷。これが、雑魚処理にね、すごく優れていますので、採用してあげております。で、このルミナスレイ。ルミナスレイでこの、覇者の塔30回の画面外倒せるかなと思ったんですけども、倒せなかったですね。これワンチャン倒せたらいいのになと思ったんですけども、倒せなかったですね。ちょっとアイキューって試してなかったんで、あれなんですけども、うん。で、まあ、一つ目はこんな感じですね。はい。で、覇者の塔31回ですね。で、まあ、ここちょっと、魔法陣がないから、ちょっと使いにくい点あるんですけども、まあ、なかなか、しっかり落雷だけで倒してしまうのでいいですね。ただ、ちょっとね、ヤクモにちょっと退避の極みついてしまってるので、まあ、もしかしたら倒せないっていう可能性もあるかもしれないけど、まあ一応、これでやっておりますね。はい。で、これゲージを外してしまって、倒し損ねてしまいましたね、さっきのソロも。で、これで、しっかりと、はい。運ゲーシャイニングピラーでワンパンしに行きます。やっぱりシャイニングピラーはぶっ壊ですね。で、覇者の塔32回ですね。はい、しっかりと落雷で倒していきます。で、これミスってしまって、これ脳死で打っちゃったから、左のつもりで打ったつもりが間違えて右で打っちゃったんですよね。もうこれはちょっとミスです。普通に意図して何もやってない。で、しっかりと火力を出しつつ、はい、倒していきます。で、また運ゲーシャイニングピラータイムですね。はい、これでしっかりとワンパンしに行きます。はい。やっぱりテセウスぶっ壊ですね。で、覇者の塔33回ですね。また落雷で雑魚処理は全て完了してしまいますね。気をつけるべき点は、ヤクモにね、魔法陣がないからちょっとね、使いにくい点があるんですよね。だからしっかりと魔法陣にならないようにしっかりと調整してあげたらいいかなと思います。落雷一つでやっぱり雑魚は全て完了してしまうので、やっぱり役もすごく強いですよね。はい、しっかりと雑魚を倒してあげます。で、また運ゲーシャイニングピラータイムですね。うん。これがすごいよな。運ゲーだけどぶっ壊れなんだよな。はい、次は橋の塔34回を見ていきましょう。はい。このさ、ヤクモで雑魚処理をしてあげて、テセウスでボス火力を出してあげる。ソロモンの弱点貫通録音将棋がのおかげで、まあ、取りこぼしのボスとかをね、処理できますので、いやー、これがなんか一番個人的にいいのかなって思ってしまいましたね。うん。はい。で、はい。一応ね、フォンフォンを発動させておきます。はい。で、また、シャニックピラーで、運ゲーワンパンですね。はい。もう、覇者の塔34回で結構 HP 高かったはずなんだけどね。覇者35は、ヤクモはね、最初、重力バリアとブロックを持っておりますので、まあ、褒め機を倒しつつ、雑魚を倒していってあげます。はい。まあ、そのためにね、ヤクモは初手の方がいいかなって僕は思いますね。で、ここでテセスの SS を打ってあげて、褒め機を倒しに行ってあげます。はい。で、しっかりとまた、スローモンのね、弱点録音消費や、シャイニングピラーや、全敵落雷でね、しっかりと雑魚処理してあげます。で、運ゲーワンパンですね、また。これすげえよな。楽しいよな、やっぱりこのワンパン周回。運ゲーだけど。で、次は橋の塔36回ですね。で、まあ落雷が結構便利なのと、スローモンのね、弱点録音消費のおかげで、バフムートのね、処理も結構ね、いいですね。はい。で、また、雑魚処理をしてあげます。うん。まあ、割と、なんか、この編成がなんか一番楽しいですね。なんか。で、もう瀕死状態ですね。ほんとこれ、ぶっ壊れだわ、テセウス。で、覇者の塔37回は、まあ、またね、落雷で、しっかりと雑魚処理ができますね。
で、で、SS の SS を打って、ブーストをかけてあげます。うん。いや、このさ、役物全敵落雷が優秀っすね、さすがに。で、これね、ちょっとね、運ゲー失敗しましたね、これ。37に関しては。うん。ちょっとね、全部外した、これは。で、うん。まあ、これはもうちょっと運が悪いとしか言いようがないですね。まあ、運が悪いのはしょうがないかなと思います。はい。で、まあ、次は、発射の塔38回ですね。で、また落雷でしっかりと雑魚を倒してあげます。うん。全敵落雷がね、やっぱり優秀だわ。雑魚処理がね、やっぱり役も一体で済んでしまうのは、やっぱり役もね、素晴らしいところかなと思います。で、また、しっかりと、はい。ルミナスレイと、落雷でしっかりと、鬼のところは倒してしまいましたね。はい。で、運ゲーワンパン。やっぱり、テセウスぶっ壊れたね。はい、橋の塔39回も、しっかりと落雷で雑魚処理が完了してしまいますね。うん。はい、しっかりと、雑魚処理をしてあげます。やばいよな、これ。はい、また雑魚処理ですね、これで。はい。マジすごいよな、これ。地獄絵図だよ。はい。で、また、運ゲーワンパンですね。うん。マジでこのキャラクターやばいわ。はい、今度は橋の塔40回ですね。で、状態上レジストがあるから、こうね、別にアビディロック食らわないんですよね。はい。うん。で、しっかりとルミナスレイでバベルをね、処理してあげます。はい。ルミナスレイでしっかりとまた、ボスのバベルを倒してあげます。で、運ゲーチャレンジなんですけども、失敗しましたね、これは。まあ、運ゲーなんでしょうがないです。はい。まあ、しっかりとまた、今度は、はい。しっかりと運ゲーワンパンに成功しましたね。うん。まあ、ということでね、僕はね、覇者の塔の編成を紹介していきました。まあ、合計でまあ、17分でできましたので、まあ、なかなか、これが一番やりやすいかなって個人的に思いました。まあ、個人的にまあ、すごくね、やりやすいかなと思ったんで、まあ、これでね、毎月やろうかなと思っています。じゃ、バイバイ。